さあこんにちは、ひかりです。今回もフリーマーケットお買い物中実況です。さあ今回はね、結構ディグりますよ。ここだね。ここのおもちゃがいっぱいあるとこなんだけど、まあ全部おもちゃかなのね。この箱の中、この左のこの箱の中が3つで100円だったんだよね。それでブースカーを見つけたんですよ。まずブースカーの可愛いキーホルダー、ラーメンを吸ってるブースカーね。そしてね、他にもいろいろガチャポンのおもちゃだったり、なんかこういうペンとかいろいろあったんですよ、グッズとか。その中で3つ選んで今回買いました。まあ実際ね、購入品紹介ではね、もうね見せてるんだけどね。さあいろいろあるんだよね。おお、これ赤ちゃん乗ってますよってやつだ。なんか駿河屋おもちゃ福袋をそのまま入れたみたいな感じの雰囲気、だったね。だからまあ結構いいと思いますよ。ガチャポンとかのおもちゃが多かったかな。あとはなんだろうな、ちょっとしたグッズとかね。ブースか可愛いなと思って、まあこれがあったんであと2個探そうってことになったんだけど、あ、おそ松さんとかもあるね。あ、おそ松さんはね、駿河屋福袋にね鬼のように入ってますからね。お、ポケモンジェットかな今の。でもね、モニターしてる画面がちっちゃいからよく見えないんだよね今。このナレーション撮ってる時に、あ、出た、ハルク。これも買いましたね今回ね。あ、そんでね、映画に、あの映画を見るともらえるドラえもんのおもちゃあるじゃん、ドラえもんの。それもねいっぱいありましたね。いくつかあったかな、未開封のが。まあそれが3つで100円っていうのは普通に安いと思うけどね。まあまあ相場いいからと思うよ。だから安い。ハッピーセットのおもちゃとかも3つで100円は安いですよ、かなり。だいたいハッピーセットのおもちゃは未開封で1個50円が相場だと思います。いろいろリサイクルショップとか見てきた感じだとね。出ました、ババーン。はい、杉本、由美さんかな。あのゴーンシルバーね、ゴーンシルバーの役者さんの、生写真というか、あの直筆サインかと、あとチェキかな、生写真というよりも。まあ生写真もあるけどね。今のこのマリオのねハッピーセットとかもかなりいいと思うんだよな。普通に今回は買わなかったけど、普通に買ってもいいレベルです、出すっていうかですね。はい、まあアニメグッズとかも多いかな。まあ、飲み物のおまけとかになっちゃうとね、3つで300円っていうのはちょっと高く感じるかもしれないけど、そうだね、ハッピーセットのおもちゃあたりだったら全然3つで100円は安いと思いますよ。普通に1個50円でも買うからね僕とか。欲しいやつだったらね、まあ、大体ハッピーセットのおもちゃ外れないけどね。大体面白いね。面白いし、いい感じだから。まあ、あとはキャラクターによったりもするけどね。古いやつとか結構欲しいんだよね。お、CD も入ってんだね。なるほど。面白いな。お、ガチャポン。結構ね、こういうところでバッて見たガチャポンにね、なんか缶バッジみたいな結構ありますよね。缶バッジかいっていうね。まあ、缶バッジのガチャポンもあるの知ってるけどもみたいなね。それ正規品なのみたいな。あ、セボンスターもあった。いや本当にこれ駿河屋のおもちゃ福袋とかさ、雑貨福袋みたいなやつをさ、ひっくり返した感じなんだよな。こっちはねまとめ売りですね。もっとそう、まとめていくらかで売ってて、ついてる値段の半額って言ってましたかね、店員さんが。この手ね、お店はね、いろんなフリーマーケットではよく出店してるみたいなんでね。まあ、半分業者みたいなもんなのかな。多分、こういう人もね、駿河屋の福袋で仕入れてる可能性あるよね。なんか、内容もそうだし、ぶっちゃけて言っちゃえば、このお店の人が、商品を運んでた段ボールっていうか、置いてた段ボールが、駿河屋のね、箱だったんだよ。駿河屋で買ってるやんっていうね。あ、ガチャポンの未開封。いや、ガチャポンの未開封とかが1個50円とかだったら全然お買い得ですよね。ここは3つで100円なんでお買い得だと思いますよ。まあ、いいのがあればね。だって、ガチャポンとか今安くても200円だからね。だいたい普通のはね。100円のもたまにあるけど、クリップみたいなやつとかね。そうじゃなければだいたい200円以上するから。もう何だったの今の。あ、チョロ Q とかも欲しいけどね。今のは、なんだろう、コロ先生かな。あ、ロペだ、今のは。
これね、一番そこまで正直今回ね探しきんなかったと思うんだよな。結構見たけど探しきらなかった。うん、結構ねこの箱のサイズきついよ。うん、一回ひっくり返して一つずつ見るんだったらいいけど、多分ね一つずつこう動画にね見せていく感じに、例えば撮影するとするじゃん。それもうね多分1時間半コースだろうね。もっとかな、2時間ぐらいかかるかもしんない。でまあお決まりですかってことでね、はい買いますって感じですかね。そろそろ多分といっても100円だけどね、安い。もう購入品紹介で見せたけど、あの3つで100円はね、これ3つね、いやー激安ですよ。袋入れてくれたし、運を言わさずにね袋入れてくれた。エコバッグ明らかに持ってるのにっていうね。まあいいんだけどね。そしてまだ離れないんだね僕は。ここからやっぱここのあれが気になるのかな。あごめん、今カメラに手が当たっちゃったな確かこの時。そうそう、あカメラに手が当たったと思ったの。DJI Osmo Pocketね、ついにね2が発売になりましたね。 DJI Osmo 2だっけな、違う DJI Pocket 2だっけ、なんだっけ、なんか名前ちょっと変わったんだよね。2が出ましたよ、 Osmo Pocket のあれ買えば多分もうちょっとねこうなんて、ほらすぐの箱があるんだよね。あの箱何が入ってるか気になったんだけど、ちょっと今回は見なかったな。そういえば普通に上のね怪獣にとらわれてた。完全にこの袋の中に怪獣がこんな入ってるからさ、そっちが気になっちゃうよね。1体200円って安さだし、あとなんかあのピンクのぬいぐるみみたいな、なんだろうあれ、あーあれか、あのクマのやつだ。そう、後で見返してみると、あーあれいいじゃんっていうのが結構あるんだよね。やっぱねこうフリマのね現地だとね見逃してるんですよ結構。見逃したり、あとタイミング遅かったっていうのとかもあったりとか、いやなんでそこで買っとかなかったんだっていうのとかね。お、刀剣乱舞的な、刀剣乱舞じゃないか、ブリーチかの刀とかね、謎の財布とかで、下にカードもありますね。うん、カードは、まあ、そんなに安くないっていうか、もうパック開けてもうなんかレア抜いてある感じのやつだったんで、そんなにこうあれかなっていうね。このちょっとレアなねお店にあってと、うん、いやちょっとねこのねお買い物中実況、このフリマのね、でちょっとさもうちょっとさこういう例えば歩ってるだけの場面あるじゃん、そういうとこカットしてさ、もっとバシバシバシって短い動画にしてった方がいいのかなって、編集かまして、そうそうやった方が見やすいかなとも思うんだけど、それかこの今みたいにカットなしでライブ感の方がいいのかなって、ぜひねコメントでお願いします。もうちょっと編集とかでただ、アスファルトがだけ映ってるシーンとかあるじゃん、そこはカットした方がいいかなとかも思うんだけどね。できなくはないから別に、言われればやるし。あゴジラどれでも1つ100円、ゴジラのぬいぐるみとキタロウのぬいぐるみで両方と、あゴジ、ごめんゴジラじゃない、ゴジラじゃない、左のねゴジラじゃない、ジュラシックワールドの空、ゴジラかなと思ったんだけど、見たらジュラシックワールドのやつだったんだ。でこれも鬼太郎で、確か両方ともねユニバーサルスタジオジャパンのやつだった気がするんだよね。 USJ のお土産で買ったのかなって、まあ、1つ100円でね普段だったら買ってるけど、フリマだと安いから1つ100円が高く感じちゃうんですよ。ぬいぐるみ1つ100円が高く感じる、もう金銭感覚がねおかしくなっちゃってて、そうね、いや買っとけよかったなって後で思うんだよね。そうこっちとかも安いからね、もう3つで100円とかが当たり前だからさ、1個100円のぬいぐるみをね逃してんのは、もう買ってよかったな、ジュラシックワールドとキタロウ。僕結構ぬいぐるみ集めてるんだけど、数が増えすぎてるっていうのもあるんだよな。まあいいんだけど、倉庫にぶち込んでるから。ここら辺がうん綺麗に並べてあるね、買い物しやすい。うん、いいね、こういうすっぴんの仕方僕もやりたいな。あクレヨンしんちゃんのこれマグネットかな、これマグネットだね、これちょっと欲しかったけど、うん、100円で安いんだけど、こんだけ、ね、いくつかまとめて100円で安いんだけど、
フリマだと高く感じるんだよね、なぜか。なぜかっていうか、他が安いからさ。だからするさ。いやー、クリアシンタのマグネット欲しかったかもしんない。僕ね、なんか、あんまり動画で言ってないかな。クレヨンしんちゃんかなり見てるんですよ。ほぼ毎日何話か見てます。そう。あの、テレ朝チャンネルの録画してるんですよ。テレ朝チャンネル。CS かなんかの。あれを録画して見てるんですよ、テレビで。うん。食事しながら、だいたいしんちゃん見てます。結構しんちゃんに関してはね、詳しいっちゃ詳しいかな。うん。やっぱ、この箱の中1個10円はかなり売れましたね。10円ってさ、もう言ってしまえばタダみたいなもんだからね。もう申し訳ないけど、タダみたいなもんだから、もうそれは買うでしょ、みたいな。で、古着とかね。なんかジーパンが安いとこがあったな、そういえば。1本300円とかでいい感じの新品のジーパンが売ってて、サイズが合えば。まあでもレディースだったんだっけな。そう。今このね、ナレーションを撮ってる現時点で朝なんですけど、もうね、今日もまた別のね、日曜なんでフリーマーケット行こうと思ってるんですよ。ここじゃないんだけどね。そう、だからもうそっちに気持ちが移っちゃって、これ先週の映像じゃんみたいな感じなんだけど、そう撮影してきすぎてね、全然ね、あれなんですよ、編集っていうかナレーション撮るのがね、間に合ってなかった。いやー、このリカちゃん売れちゃったんだよな。リカちゃんセット900円でね、あって、リカちゃん3体ぐらいとリカちゃんのおうちセットみたいなのがついて900円。そう、僕値段聞いてなくて、買った人が値段聞いてるの聞いて900円って知ったんですよね。だから気になるのがあったら値段はとにかくね、すぐ確認した方がいいと思う。あとね、 おまけコーナー、あ、なんかね、お店のもの買うとこの箱の中のものあげますみたいな、いくつかあげます、1つあげますみたいな、うん、そういうのも多いですね。確かに一個一個値段つけたら売れづらいものはそうやって履けた方がね、家の中のものは片付きますからね。しかもおまけ目当てで買ってくれたらまたなおよしっていうね。うん。そんな感じでね、この日のね、フリマの撮影は多分まだ動画のストックあったっけな。はい。そして今日もね、もしかしたら撮影してくるかもしれないんで、よかったらね、ご覧くださいということで、ご視聴ありがとうございました。もしね、なんか気になることやね、感想などコメントいただけたら嬉しいです。ではまた、バイバーイ。